ビオラ、北ヨーロッパが原産地です。おなじみのパンジーに比べてやや小さいものをビオラと呼んでいます。花言葉は物思い、少女の恋。花言葉のような可愛らしい可憐な印象で、冬から春のお庭を彩ります。白、赤、ピンク、オレンジ、黄色、青、紫などなど、本当にたくさんの色があり、それだけで楽しくなってしまいますね。開花期は10月下旬から5月中旬。開花期が長く、初心者でも育てやすいビオラ。咲き終わった花をこまめに摘み取ると、新しい花がどんどん咲いて、冬のお庭をより一層賑やかにしてくれますよ。日当たりと風通しの良いところで育てます。水はけの良い土壌を好むので、土が硬い場合は腐葉土などを混ぜておきましょう。水は与えすぎないよう注意が必要です。庭植えの場合は植え付け後たっぷりと与えた後はほとんど必要ありません。花が咲く間は切らさないようこまめに液肥を与えましょう。また土にあらかじめゆっくり効くタイプの肥料を混ぜておくと良いですね。寒さに強く、日だまりならますます元気に花をつけます。寄せ植えにもぴったり。寒い冬も可愛いビオラがお出迎え。帰るのがますます楽しみになりますね。